冷蔵庫のお茶は目安として自家製なら1から2日、長くても3日以内が安全よりです。お茶は糖が少なくても注いだり口をつけたりで菌が入り、冷蔵でも少しずつ増えます。特に常温に出し入れすると一気にリスクが上がります。麦茶に出し水出しは特に意識したい。口をつけたペットボトルや直の身容器は当日翌日が無難。作ってすぐ冷やして清潔な容器に入れ、注ぎ専用にすると餅が伸びます。冷蔵だから永久にセーフではなく、作り方と飲み方で寿命が変わる。迷ったら捨てるのが一番コスパ良いです。あなたは麦茶派、緑茶派？